はい、皆さんこんにちは、石野花穂です。早速コメント来てますね。ご参加ありがとうございます。著書料書いたことないです、よろしくお願いします。あ、今日の動画、この講義ご覧いただけたら著書料の筆法本当に丸分かりになるので、今まで全く分かんなかった方でも今日この講義1時間終わった後には自信を持って著書料を理解して書けるようになってると思いますので、早速やっていきます。昨日のおさらいも兼ねてやっていくので、随時質問を寄せいただければその都度お答えしながら進めていきたいと思います。じゃあまずは著書料高順の強く優しい人物の行書ですということで、もうこの二文字だけ見てもすごいわかりますよね。滑らかな筆致ですごい優しい筆遣いに感じます。でもただ優しいだけじゃなくって、こう芯にしっかりとした強さがあってっていう、そこの強さと優しさのバランスみたいなのが素晴らしいですよね。で、特徴としては昨日のおさらいなんですけど、歪み、行自体も歪んでたりとか、字形自体も筆遣いの弾力によって自然と歪みが出たりとかっていう特徴を持ってます。で、縁ですね、これは字の並び方、時間をどのくらい空けるか、行間どのくらい空けるか、あとは文字の大きさどのぐらいにするかとかっていう縁も特徴的だし、それによってこの歪んだり縁とかも工夫した上でバランスをこう保っていく、全体を見ながらバランスを取っていくっていうのもすごい技術が入ってますし、あとは流れですよね。楷書っぽいのに流れがあったりとか、楷書に近い行書と草書に近い行書が混ざってるのに調和が取れてたりとか、そういうところの魅力を今日は実際にお見せしながらやっていきます。昨日の特徴一つ目で挙げた記者十王から書いていきましょうか。皆さん筆の持ち方もう大丈夫ですか？この間校長室で一応動画で持ち方載せてみたんですけど、皆さん単行法ですかね、双行法ですかね、それによっても全然違うと思うんですが、私いつも双行法なんですよ。こう手首がブレにくくなるので双行法で持ってます。2本掛けのことです。でも単行法でも全然そっちの方が持ちやすいっていう方はこれでも全然問題ないかなと思います。細かい動作ができやすい持ち方なので、すごい小さく文字いっぱい入れる時とかはおすすめの持ち方なんですけど、著書料みたいに小さい文字なんですけどおおらかな表現とか、小さい文字なのにすごい空気を感じる大きいダイナミックな表現ってなった時には、意外と双行法の方が書きやすいって感じる場合もあるかもしれないので、まあ、その時に応じた適切な持ち方っていうのを工夫できるといいかなと思います。じゃあ松青2文字いきましょう。なんかこう弾力に富んだ筆遣いが著書料の真骨頂じゃないですか。次、文。牛文。牛が若干こうこっちにこう入ってくる、内側に外から内に入ってくる姿勢で、文がそれとは逆にこういう感じの姿勢をとっているっていう、この2つの文字での組み立てっていうのがバランスよく仕上がってるって感じですよね。この文を書くとき、ここって受けるような姿勢になる部分じゃないですか、形的にも。なのでそこの部分にちょうど牛の延長が刺さってくるような感じのイメージで書いてあげると上下のバランスが良くなっていくっていう場面かなと思います。次、あずさ。まあ、一文字だけで書いてもあんま意味ないけど、一応筆遣いを見せするっていう意図で。いや、ついつい自分の字のバランスの癖が出ちゃいました。やっぱこういう風にどうしても作っちゃうけど、これダメなんですよね。あの著書料の古字の譜もっと気変短いんですよ。こういうところでなんか一般的な字形に勝手に自分も変えちゃって、すごい反省です。本当は違いますからね。こっち下がってる分、こっちで突き抜けてみせる。こことここで十のバランスを取っていくってことですからね。重たいところを対比させる、対角上に置くことによってバランス取るっていう字ですから、ここ長くしといたら台無しじゃないですかって話ですよね。古字の譜の面白さも出ないし、まあこれは悪い例ですね。
騎射十王っていうのは本当に5文字とか並べて初めて良さが分かる部分なので、例えば半紙2文字とかで騎射十王やってもめっちゃ変ですよね。2文字だけでバラバラに書いてたらただ中心揃ってないだけじゃんみたいな感じになっちゃうんで、たくさんの文字数がある時に限ってこの騎射十王の技法が使えるっていう認識でいいかなと思います。はい、続いて叙情性の部分見ていきましょう。エモさですよね、この感情表現豊かな感じ、情緒的な感じっていうのがほぼ全部の字で現れてて、そこが愚性難とか応用順とか女性量と同じく初頭の三体化って言われてる他の人物をしのぐって言われてます。女性量が一番そういう意味合いでは優れていますよっていうふうに言われてるところですよね。じゃあ風とか書いてみますか。この羽とか上品ですよね。あんまり長く跳ねないっていうか落ち着いた羽ですよね。ここで細くなる、ここでまた筆圧かかる、でここでちょっとなんだろう、めっちゃ開けるのもポイントだと思いません？上に重心集めて下の方わざとこう白く開けてるんですよね。こういう余白の部分、明るく見えるところと重たく見せるところがバランスよく入ってくることによって感情表現があるように感じるので人の心に刺さる作品になっているっていう感じです。情緒的な感じで書いてみますね。何書こうかな、情緒的っぽく見えるやつ。ユーとかすごいわ、これグッて入って、でこの弾力使って跳ね上げる払いってめっちゃ出てくるんですけど、これすごい注意しないといけないのが、こういう風にやったら台無しになる、情緒的じゃなくなるんですよ。いくら形だけ真似しても本当に跳ねてしまうと情緒的ではなくなってしまうので、ゆったりとした気持ちで角度は鋭角に、ここの部分鋭角に跳ねるんですけど、実際はすごくこうゆったりとしたリズムで払ってあげないと貯水量小樹の符の叙情性っていうのが出てこないです。でその後めっちゃ細くなって、月はこの跳ねと似ないように横に払ってますね。こういうところもさすが。で今度は左右の縦線にくっつくように横角描くのと、左だけにくっつくように横角描くのって感じで、横角の短いのの位置を微妙に変化させてたりとかっていうところもすごい変化が情緒的なポイントですね。これはあんまり情緒的じゃないですよね、太さ似てるから。これもまあ細い太いすごいはっきりしてるけど直線的ばっかだからあんま情緒的じゃない。魚めっちゃ情緒的ですね。これもこういう風に払うけどシャキーンってなっちゃダメってことですね。これが本当にこういう風になってはいけない。本当魚が跳ねてるぐらいな生き生きした感じありますね。ピチピチな感じだ。鮮魚、なるほどな。こういうところもくっつかない、くっつく、くっつくっていうバランスですよね。貯水量の点の打ち方って本当に優しいんですよね。扇子みたいにこう直線で息長い点の打ち方とか一切しなくって、こう膨らみを持ってこういう丸みがどっちかに必ず備わるように点が打たれてるっていうのが貯水量の点の打ち方なんですよね。こうただこういう痩せた点は絶対打たないです。次に来る真ん中の点もこういうなんか膨らみを持った点の打ち方絶対するんですよね。最後の着地もそうです。ちょっとふくよかさを感じるような点の打ち方で終わっていくっていう、角立てない筆使いっていうんですかね、そういうのが徹底されてますよね。じゃあ情緒的な説明はこれで一応終わりにして、次縁商法ですね。